だから、なんだろう。でも、オーストラリア人とかの方が、もしくはヨーロピアンのヨーロッパンがいろんな国ありますけど、関わってて楽だなと思うのは、結局彼らは、良くも悪くも、スタート地点も最後の地点も、俺とお前は違うからって。俺とお前は違うから、だからお前の意見を聞くし、だから、別に君の意見に賛成できようと賛成できなかろうと関係ないっていう。それは楽です。だけど、本当にグループ、組織、そういう時に何か一個のことを本当に達成しなきゃいけないんだ。全員で、一つのものをやり遂げなきゃいけないんだって時は大変です。要は、そみうんでなすがね。違うっていう認識でいるので、空中分解が起きやすいっていう。僕も、なんて言うんだろう。こういう考えを持ったのは、それこそヨーロッパ、ドイツに行った時に、この経営者の人と話をしてて、この方はいろいろなビジネスもされてたんですけど、いろんな人を相手にしないという意味、ビジネスだから。だから、最初はもう広く、浅くっていうか、いろんなことをやってたらしいんですよ。で、値段もこうやって下げながらの、どうやってやった時に、もう、疲れてきたと。で、ある日、いやもう、1時間、これ以下の仕事はしないって決めた。だからツアーガイドにしても通訳にしても1時間この値段っていうふうに設定をして、これ以上ディスカウントはしないって言って、ある程度高い金額を設定したらしいんです。そしたら、この高い金額でもこの人にお願いしたいって人しか来ないんですよね。だ顧客としては有料の顧客がついてきて、それの、リピーターになってくれて、ってことを考えると、そっちの方が、仕事としても安定してきたし、なんなら、ミスが減ったっていう。僕も、それを聞いて、そうしようと思いました。だからもう、申し訳ない。まあ、極端な話、僕のこと嫌いな人に、僕好かれようと思わないんで、メカルまた勝手なこと言ってる、ああ、いやいや、あいつはほっとけっていう人に、いやいやいや、お願いしますよっていうことはない。ああ、そうなんだねって、じゃあいいですよって言って。でも、こんな僕でさえ、あ、メカルさんって言って来てくれる人を大事にした方が、よっぽど僕が気持ちがいい。僕にストレスがないから。僕にストレスがないと、それぞれ今、いい仕事できますよね。っていうところで、なんて言うんだろう。僕が選んでるわけじゃないけど、もうそういうスタンスになったら、僕いつも言ってます。お前に好かれるために僕は生きてるわけじゃない。嫌われるために生きてるわけでもないけど、あなたに好かれいるや、たそめにれは違い僕ますのかね。一生を捧げるつもりもないし、だから僕は僕の生き方でやって、それであなたが好き嫌いを判断して、付き合って付き合わないと決めればいいって僕は思ってて。で、それこそ今おっしゃったように、同じを求めるからストレス溜まるわけじゃないですか。最初から違うんだっていう前提だったら、まあ議論はするけれども、違うんだねっていうその大前提があれば、話は進みますっていうか、この割り切りはできますよ。あ、まあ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 、そういう考えもあるねっていう。同じにしようとするから、ストレス溜まるじゃないですか。なんであの人、私の気持ちは。なんでみんなと同じじゃないと、なんであの子ばっかり。っていうと、やっぱストレス。その辺はもう、なんだろう、海外にいて、ああ、と思いました。まあ、多分国外って言っても、多分本当にね、様々な国があって、文化背景はいろんなものは違うので、一概に全部は言えないですけど、まあ、多分、メカルさんと僕の場合共通しているのは、まあ、ハンガリーだったり、ドイツだったり、もしくはハンガリーだったり、スペインでプレスやって、すごく大きくヨーロッパというところにいて、まあ、僕もこのオセアニアのオーストラリア、まあ、オセアニアもさっき言ったみたいに歴史を紐解いても、もうほぼほぼヨーロッピアンの欧州からの人たちが来て、で、まあ、占領も含めてですけど、そのブラックな歴史はあるにせよ、その人たちがいるので、要はアジア、よく私、僕がそのオーストラリアのことを表現するのは、今だったらアジア地域にある、アジア人の多いヨーロッパっていう。ものすごくアジアの移民が増えてるので、もう、オーストラリア人も分かっているのが、アジアの日本人だけじゃなく、まあ、やっぱ、東南アジア、あとは中国、韓国からの人も多いので、やっぱそこのアジア系の人がこの国から排除される、もしくはいなくなったら、この国は立ち行かなくなるので、そこはもう十分認識してますし、まあ、そもそも僕はさっきからオーストラリア人って言ってますが、
今はもうオーストラリアのパスポートを持ってる人、まあ、市民権を持ってる人は全員オーストラリア人ですから、でそう考えると要は はっきり言って顔を見ただけ、外見を見ただけで誰がオーストラリア人、誰がオーストラリア人じゃないかわからない。だからわからないからそんなことを気にする必要もないし、でさっきの話に戻るとそのみんな違うというところからスタートしているので、お互いのことを分かるために何をお互いがするかっていうと喋らないといけないんですよ、絶対に。それは別にそんななんか深い議論じゃなくてもいいんですけど、それはパブ行ってもそうですけど、だからみんなお互いに喋って、ああこの人はこういう人なんだっていうのを分かるツールはやっぱコミュニケーションっていうことをみんな本当分かって、まあ、それはサッカーとかスポーツとか、団体競技になったっていうのはもちろんなおさらですし、でも逆に返すと、まあ日本の場合はそれが多分見た目もほぼほぼ一緒で、学校教育だったり、まあ、いろんなものが多分みんな一緒で来ている、バックグラウンドが違うとか、そういうものも多くないので、多分。ってなった時に、多分一緒でスタートしているので、私もすごく、中学、高校とかその辺は、まあ、すごいストレスな時期が長かったんですけど、その違う考えを持った人に対してものすごく厳しいというか、あと違う意見を持っていることに対してものすごく厳しい。なんで違うのと。だけどさっき言ったオーストラリア、まあ、ヨーロッパのいろんな国で違うところからスタートしている人は議論をして同じところはどこだろうっていうのを探すので、価値観が違う者同士同じところを見つかるとものすごく嬉しいというか、あこれすごくこの人共感できるな。だけど日本の場合は同じでしょっていう、本当は違うんですよ、僕からすると。本当は同じでしょっていうところからスタートしてる。だからあんまりこう議論しなくていいというか。だって同じなんだから、時間には5分前に来るとか、誰か先輩とかそういう人は礼儀らしくするとか、そんなの当たり前でしょみたいな。タメ口スポーツから使わないみたいな。でも実は違うのに、なんか同じっていうところがあるから、喋りもあんましなくなってしまうし、だからちょっと違うことがあっても、それが弾かれてしまうっていうのはなんかもったいない。でもスポーツでは違いが求められるじゃないですか、うん、スポーツで、個人として試合に出るためにも違いを出さなきゃいけないし、チームをそして他のチームに勝って勝ち残っていくためにも違いを出さなきゃいけないし、コーチもそうですけど、だからスポーツはすごくそれと真逆だなって特に思いますよそうなんですよね。で僕も言ってるんですけど、いつも言うんですけど、僕が喋ってることが 100% 正しいことがないよっつって子供には言うんですよね、うん、で小学校って言ったらもう小学校6年生とか言ったら最小公倍数とかやってるんですよ、最大公約数とかもやってるんですよ。だから僕が喋ったことと普段お父さんお母さん先生が言ってることで同じことありましたっつって、じゃあそこで僕が言ってることと先生方、お父さんお母さんが言ってるのも共通点どこですかっていうところじゃないです、うん、なぜ違うこと言ってました、違う言い方してましたっていうところで、うん、そのリンクさせる力をやっぱり養ってもらわないといけないわけじゃないですか、うん、で違いはある、だけれども、うん、基本技術はこれが共通してるとかっていうのはやっぱり全部そうだし、結局日本と海外の話もそうなんですけど、我々が喋ってることと日本語で喋ってることで共通点って絶対いっぱいあるんですよ。だけど、これとこれを組み合わせたらまた新しいものが生まれるねっていう、この最大公約数とか最小公倍数的なものっていうのも絶対あって、それを、探っていくっていうのが、やっぱり非常に大事だと思うんですけど、まあ、絶対、いやもう、これは一緒じゃなきゃダメとか、もうこれとこれは違って当たり前とかじゃなくて、その中での、部分、的なものですよね。いやすごく面白い、今の面白いですし、僕も共感できるような一つが、そのリンクできるか、まあ、ちょっとリンクの表現が違うかもしれないんですけど、多分トップ選手や、まあ、トップアスリートじゃなくてもの方であればあるほど、自然と、まあ、僕らサッカーはフィールドとかピッチっていうので、オフ・ザ・スリー、まあ、オン・ザ・ピッチやオフ・ザ・ピッチのことがつなげられる人が多いなって思います。例えばそれが実際僕はそのデュアルキャリアとかセカンドキャリアっていうところにつながると思うんですけど、その
サッカーで起きてるこうこうこういうことで、ここで一歩頑張らなきゃいけなかったりとか、緊張する中でも自分をコントロールしなきゃいけないことって、普段のこういう場面だったらこうだよねとか、あそうか、普段このちゃんと自分のスケジュールを立てて、よし、例えば試合の時には1週間の試合がここにあった時に、逆算して自分の練習をどうしようとか、生活を正すっていうことをやってるのに、普段の生活は全然それができてないってなると、あれそれなんだろう、でもやっぱ上に行けば行くほど、それがスポーツ選手のキャリアが終わっても、多分その習慣ができてる人って、多分そんなにそれが不自由しなかったりするので、だから、すごくその辺の、こう、なんでしょうね、自分の競技と、まあ、そのパーソナリティというか、普段のライフワークをこうリンクできる選手っていうのは、本当にすべてが多分学びにできる選手なんだろう、だから伸びるんじゃないかなっていうのは。まあ、コーチとしては思うんですけど、それむしろ選手としてはどうですか？そこら辺すごく聞きたいですけど。選手の中にもパッパラパいっぱいいるじゃないですか。うん、酒はガバガバ飲んで、タバコはパカパカ吸って、朝まで遊んで、でもハンドボールサッカーさせたら、むっちゃすげえぜ、こいつみたいなやつ。まあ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 。いるんですよ。もうこれって、競技スポーツの残酷性の一部分で、どんなに真面目にやっても、本当に追いつかない人って追いつかないし。いや、うんうん、もうね、適当にやってても、うん、すごい選手はすごいんですよね。まあ、すごい。結局、もうそれを見て、それを目の当たりにすると、ああ、世の中って理不尽だなと思いながら、うん、でもその理不尽を体験するってのが、競技スポーツにおいて一つ大事なことかなとも思って、ね、だって同じことやってても、うん、あいつは出世してこっちは出世しないとか、なんかね、うん、部下の手柄を、全部横取りみたいな上司もいるっちゃいるわけじゃないですか。うん、そんなの、うん、もう理不尽な世の中なんですよ。で、うん、その理不尽って考えれば考えるほど理不尽で答えはないんですよ、ね。うん。だからこそ理不尽って考えちゃダメで体感するもので、その体感した理不尽を受けたときに、うん、結局自分がどう行動選択をするかっていうところに繋がってくるので、うん、なんて言うんだろうな。うん、そういうところが競技スポーツの、メリットって言ったらあれですけど、自分をこう、なんていうの、成長させるというか、社会においても、この応用が効く、その精神力とか、なんか強さっていう部分にもつながってくると僕、個人的に思ってるんですけど。うん。その今の理不尽さは、すごく、まあ僕の場合は当然日本で長くほとんど過ごしてます。選手としても指導者としてもまあ過ごして、その後シンガポールとかでも2年間コーチをして、今このオーストラリア、まあヨーロッパのオランダだったりドイツだったりも自分で行った時期はありますけど、まあ長くではないので、こっちは。で、今オーストラリアはこれで4年目ぐらいになりますけど、その、まず、オーストラリアとか、まあ多分ヨーロッパもそうでしょうけど、多分、理不尽っていうことは多分出てこないと思うんです。理不尽なことがあっても、多分理不尽なことを無理にさせるっていうことは知ってないはずなんです。でも、そこでちょっとメカルさんにすごく関心があるのか聞きたいのは、日本の場合、その理不尽なことの、その社会とかそういうの理不尽なことがあるから、スポーツでもそれを体験させようって言って、要は、ものすごい、まあ、今は体罰っていうふうな言い方とかわかんないですけど、ものすごい走り込みをさせたりとか、僕の時代はまだギリギリあった水を飲ませないとか、まあ、そういうふうな、あとは、ことを結構させて、でも指導者は最終的にこういう理不尽なことを体験していくと、スポーツでも理不尽な試合でもあるだろうとか、もしくは社会でもそういう理不尽なことあるから、だから大事なんだというまとめ方をする方、まあ僕はそういうことを何人も、僕は指導者としてされて、選手としてされてきてるので、僕は納得いかなかったんです。で、僕は指導者になってからそれ納得できないので、そういうことはしないんですよね。で、なぜ、するんだとしたら、例えば、その選手ではなかなか達成できないような難しい課題を与えて、でもその課題の裏には、ちゃんと意図があったりとか、あえて時間制限を言わずに、ランニングはさせるけど、でも、そこのランニングにはギリギリのところでその選手はどこまで頑張れるか見極めて、とりあえずなんかダラダラとやらせることもないし。で、その代わりそれが終わったらちゃんと説明をしたりするしっていう、ある程度意図を持った理不尽さというか、その心理的なそういうストレスやプレッシャーをかけることは僕はありだと思うんですけど、その理不尽さ、特にスポーツにおけるっていうところは、
むしろ僕は経験をしてないトップでやってきたメカルさんだからこそ、もしくは今指導者もやってるからこそ聞きたいです。その理不尽さがありかなしか、もしくはあり、もしくはなしだとしたら、それがどういう意味なのかってすごく関心があります。こうやって僕がさっき言ったみたいな理不尽を体験することでどうのこうのっていうのは指導者側の理論じゃないですか、うん、いやいやこれ社会に出て役に立つからとかっていうのは、でも選手なんか絶対そう考えないし、うんうん、そう感じないわけじゃないですか、うん、でも僕が指導をする中ではそういうのをある程度経験をさせます。例えば、うん、10本で終わるよって言って10本走った後にもう1本もう1本、うん、もう1本ってやったりとかするんですよ、うんうんうん、でいや理不尽でもいやメカルさん10本って言ったじゃないですか、なんでって言って10本に合わせてやってきたの、うん、いやいやここはメンタル、10本って終わって、うん、あもうはーって終わった瞬間にパツンと切れてもう1本って言った瞬間にはーと思って走るもう1本と、うん、嘘でしょと思いながら、でもパチンと切り替えて、いやでも自分はここでっていうその力の発揮っていうところでのもう一本っていうのは全然違う。でそれはメンタルを鍛える。で結局メンタルっていうのは考え方じゃないですか、うん、考え方取り組み方になってくるから、うん、そのこの一本の捉え方をどう捉えるかっていうところでやっぱ考えなきゃいけないですよね。でゲームにおいては、うんっていう笛も吹かれるし、うん、なんならアウェイの笛、まあ日本だったらなかなかないですけど、うん、アウェイの笛なんかいっぱいあるわけですよ。で、想像ができない、うん、予想を超えたことなんかたくさんあるんですけど、でも、うん、ゲームは進んでるから、脳みそを今に持ってこなきゃいけない。うん、今何をするかっていうところに全力を尽くすっていうのは、トレーニングの中でも僕は必要だと思うんですよ。だから、うんうんうん、そういう風な設定をすることはあります。もちろん、なんでミスすんだよとか、うんうんうん、なんでシュート外すんだよ、ボーンって殴ったりは絶対しないんですけど、それこそ理不尽。今、アウトです。もう今の時代はアウトです。だって、シュート外したくて外してるやつなんかいないのに、いやいないなんでシュート外すんだって言って怒られるって、それこそ理不尽じゃないですか。